めんね、途切れ途切れ。動画撮らないと区切れ悪いなって思って、そっちが気になっちゃった。なんか土がモコモコしてる。絶対モグラです。絶対モグラいます。うわ、画質悪。今ね、ここがね、モコモコしてるんですよ。絶対モグラなんですけど。むしろモーラナイフでやった方がいい？いや、でもモーラナイフ悪くなっちゃうかな。刃こぼれしちゃう。どっちがいいんですかね、斧とモーラナイフ。ね、私もそう思ってるんですよ。そう、立てて2に割りたいんですけど、モーラナイフで切り目入れて。危ないから気をつけて。あ、むしろやっぱナタの方がいいんだ。斧全然ダメ。ちょっと割れ目入ってきた。そっから思い切り振り落とす。怖い。ちょっと割れ目入れたから、そっから斧でどうだろう。バトニング、これがバトニング？今私やってるのバトニング？そう、ちょっとね、他の木が全部ね、これぐらいなんですよ。私もね、これ軽すぎるなと思ってる。よし、行くよ。あ、割れそう。きたー、きたー、きた、おもろい。これどこまで割ればいいのかな。コツ掴んできたぞ。なんか私分かってきたよ。分かってきた。大体分かってきた。やばい。楽しい。よいしょ。楽しいね。なんかいい音だね、このパリパリパリンって。全部割ったらダメだよ。太くないと気持ち悪い。え、危な。ありがとう。あ、ハンマー持ってた。ハンマー持ってました。ハンマー持ってるじゃん私。うわ、この安定感。でも全然たまんない。プロかよ。これが今細かくしてたやつら、こんぐらいある。もともとはこの太さ、こんぐらい。これがもともとシリーズね。小枝も入れて。小枝ね、そう探そうと思ったんだけど、昨日雨降ったし。あ、待って、ほら、これさっきモグラが多分モゴモゴしてたところ。あ、多分これで来なかったんだ。ここにぶつかっちゃったから。もういないんだな。どっか行っちゃったんだ。